サンダーソニア。ぷっくりとしたオレンジ色の提灯のような花を咲かせるサンダーソニア。その可愛らしさは思わず花に可愛いねと声をかけたくなるほどです。開花期は5月下旬から7月。球根を育てたい場合は花がしぼんだらすぐに花がらを摘み取りましょう。切り花で楽しむ時も葉を残せる高さで切り、球根に栄養を蓄えられるようにします。日当たりと風通しの良い場所を好み、長雨や高温が苦手なので鉢植えにして管理すると良いでしょう。開花期が終わったら半日陰に移動させます。加湿も嫌いますから、雨の当たらない場所というのも重要です。水やりは土の表面が乾いてきたらたっぷりと与えます。秋になって葉が黄ばんで枯れてきたら水やりはやめましょう。この後水をやりすぎると球根が腐ってしまいますから気をつけてくださいね。用土は水はけの良いものを使います。赤玉土6、腐葉土2、川砂2の割合で混ぜたものなどを使うと良いでしょう。肥料はまず球根を植え付けるときに緩効性のものを混ぜ込んでおきます。その後生育期が終わる頃までに月に一度液体肥料を与えて成長を促しましょう。鉢植えでも花束にしてもとっても可愛らしいサンダーソニア、あなたも育ててみませんか？